はい、皆さんこんにちは、ワンダリグルフィッシュです。では今回は大氷試練ファイブ明智光秀プレイ続きをやっていきたいと思います。でですね、前回から少しだけ増やしてまして、城をご覧のように美濃から近江、北は越前、さらに摂津、伊賀、こういったところまでね、支配している城の数を増やしています。今回はその続きですね。早速では表情から始めていきましょう。で、家臣の方もですね、だいぶ、出世してくれた人たちがいてですね、例えば鯖之助秀光ですね、彼も武将まで昇進してます。なのでこのまま地盤を盤石なものにしていきたいと思います。で、何をするかというと、まずは軍資金、金ですね。そしてもう一つが兵力。そして領土が広がったので、各領土に対して、治安をね、しっかり、回復維持しておきたいと思います。ではまずはそういった指示を、主命伝達から行っていきます。では主命伝達を行いましたので、今信玄から申し渡されている内容ですね。大和、伊賀、残り一つの城、これの攻略をしてほしいという内容になってますので、この攻略を進めていきます。で、主力となる武将たちは今主命を行っていますので、その間に光秀がやった内容をね、ご紹介したいと思います。まず南蛮寺の方で開墾指示受けてます。これでモグラ攻めまで獲得しました。もう申し分ないところまで来てますね。で、あと昇華においても三術指示をね、何度か受けています。ちょっと今はやらないですが、さらに寺で霊峰指示、これも受けています。これは極めましたね。昇華の方でですね、技能を上げたことによって自分で物品の鑑定ができるようになっています。では三術指示、今回も30日間使ってやっていきます。ガハ、特に何も得るものはなかったですが、時間を使ったのでこれで戻って出兵していきましょう。大和、伊賀、この国の平定も終わったらね、いよいよもう光秀が大半の畿内一円を勢力圏に収めるということにもなりますからね。ではまず休養していきます。今やね、もう圧倒的な力を武田家中でも持ってるのがこの光秀なので、では合戦を行っていきましょう。残った城、式山城ですね。式山城は松永久秀が居城としていた城ですね。ここに攻め込みます。光秀自ら入りましょうか。今回は式山を攻めればこれでまた一国の平定がなりますからね。では攻略戦始めていきます。誰かがもう攻めてたね。これでも誰が攻めてたんだろう。信玄か。信玄自ら式山を攻めてたのか。となるとこれは自分の城にならないな。まあしょうがないですね。はい、これで式山を取りましたね。信玄のものになっちゃうんじゃないかなと思うので、確認をしておきます。式山がこちらのものになってればいいんですけどね。重要な拠点なのでどうしても押さえてほしかった、取っておきたかった、そういう城です。信玄のものになってるね。ここは致し方ないかなと思います。ではいよいよですね、今回光秀を
猫の仕業。ゴロゴロニャー。何、源流が現れた。そうか、我が命奪おう。そういうことか、まあ、ここは熊之助が助けてくれましたね。が、いよいよですね、我々も決起する時が来た。謀反を今回起こしていきましょう。もう畿内一円大部分を抑えた光秀なので、ここで一気に信玄を打ち果たし、この光秀がこの日本を滑る、麒麟が来る、そういう世界を作っていきましょう。これで信玄との全面衝突は避けられない、まあそういう事態になりましたね。与力で来てた長官と大膳が帰っていきますか。まあこれはしょうがないかな。早速表情を起こして人事昇進、過労にできるものは全員過労にする。一徹、道三、一松、半兵衛、小一郎、このあたりが昇進できますね。さらに今回人事で上司を任命していきます。大きくはですね、越前、畿内の中では大和、摂津、あと美濃、こういう形でね、変えていこうと思います。ではまず越前なんですが、越前はズバリ一益に任せます。で同じくですね、北の将と一条台、ここを、おっと、道さんじゃない、一益に任せます。同じような要領でまずね、武将を配置していこうと思います。はい、ではまず越前は一益に、で摂津、畿内一帯は竹中半兵衛に、そして大和に関しては道三に、美濃一帯は光秀と一徹に、割り振りました。これで進めていきます。でこの後ですね、与力を、各城というかね、各上司たちに派遣しておきます。少し面倒なのでこれもやっちゃいます。はい、では各城にですね、与力も出しましたので、これで主命伝達を行っていきます。金はいくらでもある。今回は当然謀反したばかりなので、味方を増やしておく必要がある、まあそういうことからですね、親善、どこに親善を送るかというのは非常に重要なんですけど、まず三好、とにかく信玄とね戦うにあたっては味方を増やす必要があるので、親善、信玄と敵対しているところとは仲良くしておく必要がありますよね。となるとあとは長宗我部、いやー伊達かな。で残りは軍資金の調達、あとは徴兵、この辺りを一通り入れていきます。続いて城主の指示ですね。もちろん国の攻略、まず一徹なんですけども、一徹は尾張の平定を、道さんは紀伊を、一益は北近江を、そして半兵衛は最も信頼していますが京都を取ってもらいたいと思います。で自らは道三攻略のため二条城攻略をね、視野に入れておきたいと思います。では少し休憩しましょう。
では早速氷上に出て合戦を行います。さて明智としてはどこだ、どこを狙う。小牧山城はちょっと待ってくださいね。今小牧山城誰かが戦ってたね。一徹が小牧山城を攻めてるのか。これ一徹に加勢しよう。初戦は重要だからな。初戦を取ることはとても重要。日和見していた各国が我々に味方してくれるかどうかという点ですごく重要なので、小牧山城に出陣していきます。うわ、武将がしょぼくなったな。半兵衛もいなければ数正もいない。いやー、みんな金を献上してくるな。野戦、まあ軍資金ですね。まあ、軍団命令、援軍の要請をします。うーわ、そうか、我々が援軍ですもんね。何、北条は信玄につくか、まあ、それは当然か。さあではここをきっちり勝ち抜きましょう。はい、小牧山城を攻略しました。まあ、完全に信玄に牙を向き、反旗を翻し城を取った。まあ、ただ怖いことに北条が敵に回りましたね、完全に。まあ、我々の味方となってくれるところをね、作っていくしかないかなというふうに思います。では今回はね、反旗を翻す、謀反を起こす一大イベントを行いましたので、一旦ここまでにさせていただいてですね、次回またこの続きをプレイしていきたいと思いますので、独立独歩明智光秀、今後もね応援していただければ嬉しいなというふうに思います。はい、最後までご視聴ありがとうございました。内容いかがでしたでしょうか。ぜひ、皆さんの感想やあとアドバイスですね、いただければ嬉しいなと思います。それとチャンネル登録とツイッターのフォローもぜひぜひよろしくお願いいたします。